ランドクルーザーの、ウォッシャータンクを今ちょっと外したんですけども、これがね、水入れてもすぐにね、すぐっていうか1日ぐらいで水がなくなっちゃうんですよ。おかしいなと思っていろいろ分解してみました。取り外すとこういう形になって、タンクのここの部分にこの、ポンプが刺さるんですけども、これタンク的に見て漏れるところはまるでないので、この刺さっているモーターのこの先のこのゴムですね、これが痩せているんだろうなと思います。早速対策してみたいと思います。ここから上が全てゴムの部品なんですけども、このように段の、段の形がついてしまってますね。だからこのゴムを変えないとダメですけども、とりあえず分解したので応急処置でここに、液体ガスケットを塗ってみました。一応収まったんですけども、この辺先取っておかないとなかなか入りません。ホースにつなぐのも、この奥のホースにつなぐのも大変です。さあ、ホースを挟み直してこれ取り付けます。ヘアクリーナーエレメントはここを取っていけば簡単に外れるんですが、この下にも、えらいゴミがたまるとここに外したら取れます。あとボンネットの高さが変わっていきます。重みでだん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 沈んでいきます。これはもうこれで調節できますね。左右これで調節して上げてしまいます。ラジエーター重みで結構ステーが折れてしまったりすることがあるので、これ一回やり直しました。タイミングベルトも変えたんですけどね、ランクルは比較的簡単ですよ。